動ける自分でいたいから、今すぐ必要な水分とミネラルを、しかもゼロカロリー、飲むコンディションメイク、アクエリアスゼロ。この感じ、もしかすると夢じゃないかもね。異風活動記録、運命。メイド、私の服を見て連想しちゃったの？蓮子、違うよ最近また変な夢を見るようになったの。それで寝不足気味。え、前と同じ夢？もっと怖い夢よ。私夢の中で別人になっちゃってるの。別人？どんな人？多分ギリシャ人だと思う。でも私が知っているギリシャではないの。そこにいる人たちは私のことをハーンと呼ぶの。ふーん。で、その夢にメイドが出てくるの？
もう蓮子、そういうことじゃなくて。ごめんって。ああ確かメリーってギリシャの生まれだったよね。もしかしてホームシック？確かに故郷は恋しいわ。でも違うと思う。だって夢の中の時代は何百年も前だったから。よう、ハーンさん、いい調子だね。出かける準備はできたのかい？一人で大丈夫？大丈夫大丈夫。かわいそうに。アメリカに行くと聞いたけれど本当に心配だわ。おお、危ない危ない。の話のメイドってどんな人だった？悪夢のヒントが見つかるかもしれない。だったらいいけど。顔とか覚えてる？善意を感じてはいたんだけど、はっきりとは。ご注文はお決まりでしょうか？すみません、何かおすすめのメニューはありますか？ではどうぞごゆっくり。あ、すみません。いかがなさいましたか？その大丈夫です。ではごゆっくりどうぞ。どうしたのメリー？確かに悪夢の中でもあのメイドさんと。でもまだはっきり思い出せない。やはりこのコーヒーはギリシャじゃないと味わえない。相変わらずコーヒー入れるのうまいね、コーリン。今日も断層なんだね。そうだけど行けない？どうせ誰も気にしないじゃん。それにこのお店お客さんもいないし。何言ってるんだ、人ならあそこにいるじゃないか。え、嘘。ああ、巡礼者だ。棚の展示品に見入られて喉の渇きを癒すために入ってきたといったところか。巡礼者ね。あなたのコーヒーは好きだけど、もう決心したんだ。そう、もう決めたことなら、あの人を見習ってもう少し慎重に行動した方がいい。今の時代、信心深い人間はどんどん少なくなってきているしね。信心ね。私は両親のいないいじめられっ子、世話してくれてるおばさんもいよいよ困ってる。そのうちここにいられなくなる。これが私の運命だとしたら、神様なんて本当に存在するの？その運命がどこに向かうか占ってみようか。頼もうかな。アメリカに行く前にまずは東ヨーロッパに行くつもりなんだ。ありがとうございました。東ヨーロッパ、理由は？秘密。
どう？理由を教えてくれたら結果を教えよう。コーリンの意地悪。そこまでして乙女の秘密を知りたいわけ？そろそろカップを洗わないとな。わかった、教えるから。これは？うちの地下書庫で見つけたの。意味のわからない文字で書かれている本がたくさんあって、苦労して解読して、東欧にある悪魔の城について書かれていることがかろうじて読み取れた。そういう類の本は全部同じ人が書いてたみたいで、それがその人の名前。うん。この人が私の人生の行く先にいる。なんとなくそう思うの。うん。この人が残したメッセージに沿って、彼の足跡をたどりたい。役も。彼は誰なのか、私の親族とどういう関係なのか、知りたい。役つまり夢の中で自分が誰か分かったわけ？そこまではまだ確信は持てないけど、ただやるべきことは分かったわ。彼女はこの人を調べていたみたい。ヤクモ？ヤクモといえば、夢の中に現れた人が探そうとしていたヤクモで、この幻想郷演技のヤクモゆかりってわけ？私そこまでは。そうだとしたら、これも何かの運命ね。こっちが調査を始めれば、あっちから勝手に近づいてくるかもしれないし。でも何か悪い予感がするわ。私がついてるじゃない。そうね、レンコも前みたいに私の夢の中に入ってみない？もちろんいいわ。100年前のヨーロッパか、ワクワクするわね。旅行じゃないんだから。わかってるわよ。万が一何かあったとしても、私があなたを守るわ。どうかしら、その時は私がレンコを助けることになるかもしれないわ。さあどうする？前にやったみたいに手をつないで視覚情報を共有しちゃう？それだけじゃ足りないわ。今から私が催眠状態に入るから、レンコも一緒に眠りについてくれないと。古城のところ、今年も出たらしいな。何でも赤い瞳を持つ。オーナー、ビルゼンビール一杯。小僧、下の毛はちゃんと生えてんのか？うっさいな。黙ってビール出しゃいいんだよ。小僧はミルクでも飲んでな。ガキ、そんなところに来るんじゃないよ。
小僧じゃない。ビール2杯。ふん。ありがとう。以前とある骨董屋さんであなたを見かけたわ。どうやら私たちここまでは目的地が一緒だったみたいね。女と小僧、そんな二人こんなとこに何しに来たってんだ。この近くに古い城があるって聞いたんだけど、そこに行くつもり。え、どうしたの？あの城はな、近づいたら命はないと俺たちの村じゃ言い伝えられてんだ。兄ちゃん、本気かい？もちろん。村の入り口の引き子のところへ行きな。大した度胸ね。自分もそう思う。でもみんなからはいつも子供扱いされるんだ。確かに可愛い小僧さんね。これでどう？さっきの話は聞いていた。城には魔物が住んでいるらしい。子供が行っていい場所じゃないわ。探し続けているものがあって、どんな危険を犯してでも見つけ出さないといけない。では一つ忠告を。好奇心は猫を殺すということわざもありますよ。ご忠告感謝します。ただこの一歩を踏み出すと決めたんです。そうですか。でしたら少し眠っていただかねば。この感じ違う。この人顔は同じだけど空気が全然違う。この人危ない、危ない。ニコリッタ鍵口は叩くからだよ。おい、これぐらい。何やら揉め事みたいね。外に出ましょうか。これからどこに行くつもり？あちらへ。そう。残念。良き旅を。あなたもね、小さなレディ。運命はあなたを止められなかった。ならば行きなさい。その先に待ち受けているものが死であろうと。あの人の目、いいえ、全く違うわ。このままだと私はきっと大変な目に遭うわ。そうだ、もしあのお嬢様を見つけられたら。レンコどこ？石の床に石の壁。ゲームのダンジョンか何か？メリー！メリー！どこにいるの？寒いわね。やっぱり空が見えないところは心細いな。早くメリーを見つけなきゃ。
食べないと力がなくなるわよ。嘘つき、嘘つき、姉さんの嘘つき。メアリーが作ってくれたぬいぐるみどこにもないじゃん。だってメアリーの匂いがしないもん。メアリしないで、私が追い払うわ。また美味しいケーキが食べられるの？ええ、きっとね。お姉ちゃんが用意してあげる。姉さん、気をつけてね。殺されないでね。Thank you.
例えばもしある人物が自分の祖母を殺してしまったらタイムパラドックスが生じるよね。そうは言ってもそもそもタイムマシンはまだ証明されていないわ。そうね。時間を遡って過去のある状態を変えるよりは違う次元の世界に行く方が実現する。その可能性が高いかもね。